はい、どうも、木田です。今回初フィールドっていうか、バス行けるかどうか分からへんけど、来てみたら、今橋の上からパッと見たらでっかいの見えてましたね。なんか、小規模な河川っす。とりあえず。気づかれたかな？橋の上から覗いた時になんか尻尾ピクって動いたんですよね。バスはでかかった。こんなとこにおるんやな。どこやろ？かなり浮いとったんですけど、めっちゃ水濁ってるんですよ。田んぼの濁りかなんか分からへんけど、消えてしまったか。ってことは賢いんかな。消えたな。ほんまに橋の上からチラッて見えただけやけど、完全に消えたな。釣り人来るんすね。釣れてなかったら逃げへんはずやから、多分この辺で浮いとったんですよ。さっき橋の下のシェードは早速釣り人いましたわ。車止まってるけど人おれへんなと思ったら、この裏側でやってたみたい。あれには人気あるんかな、割と。こんなとこ。そんな、バッティングする？あ、まあまあ人来てるっすね、これ。思ってる以上に人来てるな、これ。さっきね、ここ来る道中もなんかね、竿を積んだ車はすれ違ったんですよ。まさかなと思ったけど、多分ここ来てたかもしれないですね、その人も。とりあえず、全く情報なしで来てるんで、全くわかんないです。どんなんなんか。てかめっちゃ浅いんじゃん、これ。え？浅っ。え、なにこれ？めっちゃ浅いんじゃん。え？こっちどうなってん？え？水深ないねんけど。え？水深ないわ、これ。え、マジで？ボトム丸見えとか。ボトムなんや、これ。これはあかんやろ。浅すぎるやろ。ってことは水深あんの、この辺だけか。ここだけ深いんかな、もしかしたら。濁りがえぐいですね。まあ人に責められた後なんで、まあダメでしょうね。もうほんま今の今までやってたんで。濁りとかはすごいいい、めっちゃいい。普段からこれなんやったら全然いいと思う。バスがおったらすごい騙しやすそう。普段からこれなんかどうかも全く知らんで、友達に聞いたとかでもなく、ただただ Google マップで、あ、おるんかな、こんなとこ、と思って来てみたら、まあ普通に多分おるんでしょうね。で、水が流れ出してる、こっから。え、めっちゃ浅いんや、これ。もしかしてめっちゃ浅い？え、あっさ。ここもめちゃくちゃ浅いやん。おったら食うやろ。あ、でも、やられた後やから、食わんやろな。あっさ。そんな浅いんや。
待って、端っこでかじってんねん。端っこでかじってる。ボーアム10人食った。端っこでかじってんねん。食ってる食ってる。うわ、抜けた。やっぱりや。端っこでかじってんねん。ちゃんと食えへんかった。いつまでもちゃんと食えへんかった。なんでやねん。あんだけ長いこと送ってずっと端っこだけ。どこ行ったんだ。バスチラって見えて、ボーアム10に豊富力投げたら一撃で食った。あんだけ送ってもずっと端っこやったよな。もういけるかなとか思ったんですけど、無理やった。でかいぞあれ。もう食えへんやろな多分。あれか、バス。食った。うわ、抜ける。今真ん中食ったぞあいつ。2回も食うか。まだ探してんじゃうか、もしかしたら。すげえな。すげえけど乗らん。真ん中食えよ。針真ん中にしかないんやぞ。あ、またバスちゃん、あれ。ボラか。来いや。どこ行った？バックラッシュしてるけど、まあ、いや、そのまま行こう。食った。バックラッシュ直そう、そのまま。吐いた？うわ、吐いたんちゃうか。バックラッシュ直そう。とりあえず食え食え食え。どんな曲歌乗る？食ってるな、食ってるな。何回くん？よっしゃ、待ったで。よっしゃ。ボウアム12インチ、交付力。乗った。でかい。でかい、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 でかい。3回も食ったで、こいつ。相当好きだったな。でも丸飲みじゃない。でかい、でかい、でかい。待って、初場所いきなりゴジャープちゃん。でかっ。でかっ。でかっ。マジで。はい、初場所いきなりゴジャップですね。多分これバックリボーアームの12インチ交付力。いや、去年ね、これ64センチ、去年の最大フィッシュ釣った釣り方最強。いやー、楽しかったな。今3回も食ってくれた。大好きやったやろな、ボーアーム。しゃ、ありがとう。3回目はがっつり食ったな。もう探しとったんですよ多分ずっと。こいつも多分食われへんくてイライラしとった。なんで逃げられんねんみたいな。針が乗ってなかったおかげでよかった。逆に食いミスってくれてよかったかもしれん。あれ食いミスってなかったらこんな何回も何回も食ってなかったかもしれん。あ、何回もとかこんながっつりねちゃんと食ってなかったかもしれん。ここしか測るとこないんで。逃げそう、逃げそう。あ、50は超えてるわ。もう50は超えてます。はい、ありがとう。まあ、雑でいいでしょう。あんまりね、長いこと陸に上げるのも良くないんで。いやー、よかった。小池で最初にね、アプローチして、全然反応せへんかった。小池はもう、全くでしたね。一切。結構多分ね、これぐらいの季節から、ボーアームの交付力の、まあ、水面ワッキーの使い方、今まで流行りのサイコロラバーで、まあ、みんなやってるような、こうピッピッピッって動かすやつ。を、この、ボウアームの交付力を使ってやるっていう感じ。で、またこれがね、これじゃないと多分ダメなんですよ。これね、めっちゃ素材硬いんですよ。で、止めたらふわーって広がる。で、動かしたら、グンって曲がって、そっから止めた瞬間またバーって広がってくれる。このアクションがむっちゃ効いてる。
去年ね、これプライベートで使って、で、まあ64とか釣れて、で、その他もね、50アップ結構釣りました。で、まあ去年はちょっと1年公開せんとこう思って。まあこの釣りはね、まあもともとトーナメントクローラー8インチというね、金森さんが昔にメガバス時代にやってた釣りがあるんですけど、あれに関しては、片方にネイルシンカーを入れて、ずっと水面でシェイクし続けるような釣りやったんですよ。で、止めるっていうことじゃなくて、基本的にずっとこうシェイクしてシェイクしてシェイクして食わすみたいな、をやってたんですけど、まあこの釣りに関しては藤田京也くんが、七色ダムの、なんかでやってて、それ見たときに、七色ダムのバスってめっちゃ賢いんですよ。そのバスがむちゃくちゃ反応しとって、で、フロリダの決闘で結構ルアーをよく見て、もうすごい目もいいし、こういうね、ノーザンのバス、ノーザンとフロリダっていうこう種類があるんですけど、フロリダっていうのはでかくなる種類で、ノーザンっていうのが、まあ大体基本的に日本全国どこにでもいてる種類。で、まあ一応このラージマウスの中には分類されるんですけど、まあ、違うんですよ。で、全然違くて、そのフロリダっていうやつは賢いんですよ。賢いけどでかいのが好きみたいな、あるんですけど、まあ、そのフロリダのそのほんまに、フロリダの中でも賢いバス、七色のバスってほんま賢いんで、そのバスがむちゃくちゃ反応しとったんですよ、この釣りに。で、それ見たときに、まあ、やってみたいなと思って。で、まあ、ノーザンでもね、このアフターの季節とか夏になってくるとロングアーム好きになるんで、あ、これやばいぞと思って去年はちょっと隠してて、隠してたというか自分が考えた釣りじゃないですけど、まあ、あんまり広めやんとこうと思って。で、でかい魚しか効かないです、基本的に。まあ、45以上かな、ほとんど。40ぐらいのやつはね、食ってもほぼほぼ乗らないです。で、そういう魚に関しては8インチを使ったらいいし、8インチ使うときは、フロロの12ポンド、14ポンド限界かな。12ポンドぐらいがアクション一番いいです。10ポンドか12ポンドがいいです。ただ、去年試したのは、16ポンドでも全然食いましたけど、ただ、動きがやっぱちょっと悪くなってしまうんで、まあ基本的に12ポンドが一番いいんじゃないかなと。で、12インチに関しては16ポンドでも全然いけます。ただ多分ベストは14ポンドかなと。14ポンドか12ポンドがほんまはベスト。ただ16ポンドでも全然いける。で、あとね、この交付力、素材が硬いんで、ちぎれにくいんですよ。で、ちぎれにくいけど、まあまあ、たまにね、そらバス釣ったら飛びますよ。キャストとかではほとんどちぎれへんとか、まあ今までね、キャストでちぎれて飛んでったことは一回もないです。なので、バネは入れん方がいいです。この交付力っていうのを活かさなダメなので、ちょっと沈んだりもするんですよ。やっぱどうしてもフロール使ってるんで、ラインが沈んだらね、どうしてもこうアクションしたら沈んでいくんですけど、ただ、もう基本的にこれはノーシンカーで。ほんまスナップも使いたくないんやけど、まあこればっかり反応いいわけじゃないから、まあ僕はスナップでやってます。その64センチ釣った時もスナップでした。だからまあスナップぐらいはいけると思う、全然。ただ、ノーシンカーで。バネとかは入れずにやってください。で、ワームのかける位置はほとんど真ん中がいいです。で、これちょっとボロボロなってきたんで、若干前にかけてます。でもまあ基本的には真ん中が一番反応良かった。